日差しを受けましたテニスのセンターコートです。テニスの競技は今日10日目を迎えていますが、女子ですでにメダルを獲得しております、メダルを確定しております4人が登場する準決勝が今日このセンターコートで行われています。第2試合、サバティーニとマニエラ・マレーバの対戦を迎えています。この第2試合の模様、元レハイ監督の高井敏郎さんの解説とお話を交えながらお伝えしてまいります。第1試合はステフィー・グラフが完全な試合で 6-2、6-0、 アメリカのジナ・ガリソンを下しました。順当に決勝へ進んだんですが、ステフィー・グラフの相手がサバティーニになるかマニエラ・マレーバになるか、注目の準決勝第2試合ですね。そうですね、はい、本当にこの試合はね、ストロークが非常に対照的で、サバティーニのトップスピン、マレーバのフラット系とですね、非常に対照的なんでね、まあ、実績の面からも接戦になると思いますね。マレーバのサーブで始まります。手前がマレーバ、向こう側がサバティーニ、ちょっと浅くなりました。あ、アウトです。当然のことですが、この2人のプレー、こういうラリーが多いでしょうね。そうですね、はい。まあ、そういった中で、メダルがこう銀から金につながる勝負なんですけれどもね、はい、まあ、スタミナ、フットワークですね、この辺が非常に大事になってきますね。ちょうどこちらの時間で2時35分にこの準決勝の第2試合が始まっています。すでに男子のダブルスの準決勝も終わりました。スウェーデンのエドバーグ・ヤリードのペアがスペインのサンチェス・カサールの組に敗れまして、スペインが決勝進出を決めました。一方はアメリカのフラッグ・セウソン組が第1シードを守って決勝に進んでいます。酒井さんが指摘されましたように、サバティーニの方がややスピンが強くかかったボール。そうですね、はい、で今非常に打点がボールが弾んだ分ですね、マレーバの打点が狂ってミスにつながりましたね。11本目にサバティーニがネットにかけまして30オールです。まあ、今のサバティーニの最後のショットのフットワークはですね、ちょっとこう横着した形のね、はい、もう少し足を細かく動かさないといけませんね。はい、先だって行われました US オープンでは決勝まで進んでサバティーニグラフに敗れました。サバティーニが押していますが、ストロークがわずかにアウト。いやね、サバティーニが押してるんですけれども、時折ね、こう振られたような格好して回ればカウンターショットがね、伸びてきますんでね、はい、サバティーニもこう油断はできないんですね。それがマニエラ・マレーバの特徴なんでしょうかね。その通りですね、はい、はい、40-30、時間が長すぎました。長いラリーの応酬から第1セットの第1ゲームが終わりました。マニエラ・マレーバがまずサービスをキープしています。まあ、共に銅メダルまでは確定しているこの2人なんですが、決勝へ進みますと金メダル、銀メダルをかけた争い、ステフィー・グラフとの対戦が待っています。
ブルガリアはたくさんメダルを取っているんですが、まだアルゼンチンはメダルがありませんで、そうなんですね、もう銅メダル一つは確定しているわけですけどね、これが銀になるか金になるか、その点あのインタビューでもですね、最近はやはり自分のためよりもね、自分の国のために非常に大切だっていうふうに言ってますよね、はい、まあ、だからあの彼女にしてみれば四大タイトル、の方がまだプレッシャーかかるっていうことなのかもしれませんけれども、それよりもあの国のなんて言いますか、国民が全員がですねメダルに注目してますからね、はい、そうですね、しかもあのアルゼンチンの場合はこれサバティーニが女性の初めてのメダリストだということですね。そうなんですね、すでに銅メダルまでは確定していますが、決勝に進んで金を争うその決勝進出の大きな壁になりました。対戦相手は現在世界ランキング第8位のマニュエラ・マレーバです。またマレーバもね、本来ならばエバートとね対戦するところが、エバートがあのレジに敗れたもんですからね、そうなんですね、非常に銅メダルをこう確定したときはものすごい喜びようでしたね、サバティーニのストロークはあのバックスイングが非常にこうゆったりと大きく取りますね。そうですね、ただ少しね押しがないとね、後ろにそっくり返りますとね、はい、スピンはかかるんですけれども玉足があの浅くなってしまうんですね。この点先ほどもだいぶ練習しているときに注意されてました、はい、あのヒメネスコーチがね、一緒に1時ぐらいから練習してましたけどね、はい、ちょっとまだあの軸足が決まってなくてこう踊り上がるようなフォームになってしまいましたね今のは。そうですね、逆クロスに振るボール、それから深くベースラインを狙うボールにちょっと安定感がありません。それとこれが最初のサービスゲームですが、ファーストサービスがまだ1本も入っていません。今のラリーを見てましても、マニュエラ・マレーバのボールの方がややこうネットスレスレに来る感じのボールが多いですね。その通りですね、やはりあのサバティーノはネットを高く飛んで、はい、回転でポーンと落ちる形ですね。ただその分ね、あのライナー性のマレーバのボールの方がバウンドしてから滑ってくるわけですね、はい、サバティーノは落ちてから失速して高く跳ね上がります。やや逆クロスに振ろうとしましたマニュエラ・マレーバ、ネットにかかりまして 40-15 です。何気ないこうラリーの応酬なんですけれども、それぞれ挑戦者ともにこうプレイスメントを考えたこれからの対決が続きそうです。そうですね、はい、これにちょっと不安定なところがありますね。やはりね、あのマレーバのボールがこうこちらで見てる以上にね、やはりあのフラット系だけにね伸びがあるんですね、はい、いいサーブです。ようやくいいサーブが決まりました。第2ゲーム5本続けてファーストをミスしておりましたサバティーニが最後にエースを決めまして1ゲームオールです。今日もぎっしり入りましたこのテニスのセンターコート、女子の準決勝の第2試合です。これも深いボールです。
十分に引きつけて打ったフォアの逆クロスですがネットにかかりました。やはりねボールに対する入り方がちょっと甘いですね、うん、やはりまだね積極っていうか積極性がやや欠けてますね、はい、やっぱりあの立ち上がりっていう感じ硬さ感じますね。あまだ硬さがありますか、はい、踏み込みが足りませんね。珍しくダブルフォールトが出ました。フィフティーンオール昨年スイスのジュニアチームのコーチをしております、プレミュールさん、はいそうですねと結婚しましたこのブルガリアのマニュエラ・マレーバ先ほどあの一緒に練習してました、はい、非常に仲良くね、楽しそうですか、そうですか、はい、見事な打ち合いでした、まあ、サバティニもねよく打ってたんですけどね、やはり振り切れなかったですね、もう少しワイドワイドにもう振らないと、はい、ああいうのが入ってきますよね。体勢が崩れてるとマレーバのねショットも乱れるんですけれども、ストレートへ40-15ハードヒットという点ではかなりサバティニの方が力強く見えるんですけれども、ボールの伸び鋭さという点ではマネーラ・マレーバの方が何かありそうな気がしますね。その通りですね、40-15これは打ち合いで消耗する以上にこう頭脳作戦でかなり神経を使いますから、その通りですね、そういう面でのスタミナ忍耐力というのもかなり要求されるでしょうね。そうですね、やはりネットスレスレに飛ぶマレーバっていうのはやっぱり神経は使いますよね、はい、サバティーの方はボールを叩いて、ネットはほとんど少ないですから精神的にはマレーバの方がちょっとこう1球の1打には神経を使いますよね、殴りつけるような手前サバティーニのショット、マレーバを動かします、長すぎました。確かにやはり深いそれから、サイドライン寄りのかなりこうワイドなボールを出して相手の体勢を崩すようなそういう攻め方が必要なんでしょうね。そうですね、サバティーニはそれが絶対に必要ですね、はい、デュースになりました。第1セットの第3ゲーム First service. かなり強い日差しがこのセンターコートにじりじりと照りつけています。入っています。まあ、それとサバティニのですねボールが深くなりますとね、マレーバライジング気味に取らないといけなくなってくるわけですね。そういう部分でサバティニも打つと同時に深いボールを打つっていうことが大事ですね。深さとそれから角度ですね、はい、この組み立てが大事です。角度ですね、はい、ハイボール、結局体勢を崩されました。マヌエラ・マレーバ先にサービスを落としました。ゲームカウントは 2-1 です。サバティーニがやはりじわじわっとひたひたと相手を押し込んでいるというそういうゲーム展開になりました。
相当動かされましたね、このゲームは。深さと、そしてその次に角度でもってあのコートに追い出してしまいましたよね。はい、1924年のパリ大会以来、テニスの公式競技から姿を消しておりました、オリンピックの、正式競技から姿を消しておりましたこのテニスが64年ぶりに復活したソウルオリンピック、女子の方は、世界ランキングトップ10のうち9人が全員顔を揃えまして素晴らしい大会盛り上がりを見せております。いよいよ大会の最終日の1日前、10月の1日に女子の決勝が行われますが、その決勝にすでにステシー・グラフが進出を決めております。その対戦相手を決める準決勝の第2試合です。サバティーニ対マニエラ・マレーバ、アルゼンチンとブルガリアの対戦です。先ほど円形でご覧いただきましたように、このセンターコートの一番上、このテニスの競技に参加している各国の旗がはためいています。第1セットの第4ゲームです。今日も IOC のサムランチ会長が姿を見せていましたが、このテニスには相当関心を持っていらっしゃるようですね。そうですね、スペインのサンチェス、カサール組も出ましてね、決勝進出決めました。その応援も兼ねながら、またこの64年ぶりに復活したこのテニス競技、プロかへのね、はい、非常にあのオリンピック全体のステップ焦点にもなってますのでね、非常にあの注目してますよね。昨日に続いてのこちらに来ましたですね。そうですね、2回このテニスコートに、足を運んでいます、サマランチ会長。まあ、来年はスペインのバルセロナということで、このサンチェスとですね、それからカサールの決勝に進みましたが、かなりスペインのかける期待も大きいんじゃないでしょうかね。そうですね、ただまあ4年後になりますとね、まあ、その2人がまだ残っているかどうかはね、はい、まあ、それでもやはりあのスペインがね、だいぶあの最近強くなってるんですね。第4ゲーム、サバティーニ40ラブからスマッシュをミスしまして、もう一度やり直しです。ボレーは打ちました。ゲーム、サバティーニ4ゲーム、サバティーニが取りまして、ゲームカウントは3-1となりました。やはり今のあのラリーを見てましても、マレーバの方がかなりこう打点が苦しそうなショットがありましたね。そうですね、それを見てこうすかさずあのサバティーニが前にね、ドロップショット気味に引っ張り出しましたね。はい、主導権を握ってますね、サバティーニは。